メンバーシップゆうゆうさんです。おはようございます。おはようございます。5月4日、はい、キススターウォーズコラボ。今回はパジャマは出ないんですか？今回パジャマ出ないです。5月4日ってあのスターウォーズの日なんですよね。スターウォーズの日、5月4日がスターウォーズの中のなんかセリフで、フォースのあらんことみたいな。それ英語で言うとメイザーフォースビーウィズユーだっけなっていうらしいんですけど、そのメイザーフォースっていうのがまあメイが5月でフォースが4日だから、なんかスターウォーズの日みたいな。あ、そういうやつなんだ。5月4日が映画の中での重要な出来事とかっていうんじゃなくて、なんか語呂合わせみたいなことなんだ。そうそう、語呂合わせだけだと思うんですけどね。すいません、完全ににわかというか、見てないから、見たことないからなんでなん、通らずにスターウォーズ通らずに来ることってできる？だってその世代でしょ。そうそう、完全に世代だけど無理なんですよ。あの時代スターウォーズ通らないことなかなかむずいけど、ギリギリで、すごいですね。スレスレで多分無理だけどな。だって金曜ロードショーでも絶対やってたやん。絶対やってたと思う。知らないけど、にわか参戦だけど、ちょっと友人がめちゃくちゃ好きな人いるんで。あ、そうなんですか。そうなんですよ。で、今回来れないんですか。そう。え、じゃあ今回ゆゆさん自体は、そこまで狙ってないんですか、はい、スターウォーズは知らなくても、デザインとしてかっこいいじゃないですか。キス大好きですからね。そう、そう、はい、キス大好きで、記念で一着何かかっこいいデザインとか変えたらいいなぐらいで。あとは、その、遠くて来れない友人のための支援ということで。そっちがもう優先で、そっち変えなかったら僕らも別にいいやっていうぐらい。そうなんですよ。で、はい、僕も狙ってはないんで、はい、ゆゆさんの方の支援に回りたいと思います。ます、はい。あと、つむさんが今回来てくれるっていうことで、ありがたい。だから、つむさんも支援っていうことになると思うんですけど、つむさん来ましたね。じゃあ行きましょう。はい。はい、今日、スターウォーズコラボですけど、つむさんも一回も見たことないでしょ？ない。ここから今、キス前見えるけど、もう随分人がいますね。人だかりが見えますね。アクセスですか？はい。いつも見てます。ありがとうございます。ありがとうございます。写真で。ああ、もちろんもちろん。はい。すごい人だかり。今回もうすでに柵が、あ、そうか、もう9時過ぎてるからスタッフさんが来てんのか。そうですね。わあ、これは、いつもの雰囲気ですね。わあ、これぞキス。異国情緒溢れるおじいちゃんおばあちゃんがいる。めちゃくちゃ人いましたね。わあ。すげえもう並んでる、ずらっと。もうこっちの道路ぐわーっとずっとこっちまでいますね。今日はポケモンの日と被らなかったのか。あーそっか。日傘さしてましたね、おじいちゃんおばあちゃん。そうだよな、こんな炎天下の時におじいちゃんおばあちゃんずっと長時間並んでたら体調悪くなっちゃうもんね。ね。つむと入れ待ち。この人たちもみんな今から並ぶんでしょうね。でしょうね。すげえな。お、今回は意外とナイキも履いてる人がいる。あ、ですね。ああ、意外といるんだ、今回は。ええー、不思議。ほんとだ、今渋谷から来たけど、もう原宿の方に着きますね。着いちゃう。確かに原宿から来た方が多分近かったかもしれない。やっと今最後尾着きました。9時15分。この前と同じぐらいの位置ですよね、多分。そうですね。この前この辺で800ぐらい？はい。まだ締め切りじゃないから、やっぱり1000人ぐらい行きますね。そうですね。当たりが多かったとしても、ゆゆさんが午後いられないんですもんね、お仕事で。そう。高い番号じゃないと残っていられない。僕たちもこれから今日は平塚ララポートに行くっていう予定があって、午後1時ぐらいまでには、ですよね。当たらないと。バラでしょこれ。はい。バラとコウモリかと思ったら、あと十字架。ちょっと世界観がもう、これヒステリックグラマー？シュプリーム。スークローズ。ちゃんとしたデザイナーさんです。スークローズ。はい。ちょっと何も出なかったわ。なんか言えるかなと思ったけど、何にも出なかったわ。ということで、今9時半になりました。はい。並びの締め切りになりました。締め切りです。整理番号もらいました。9時40分ぐらい。ズムさんがなんかわかんないけど離れました。ちょっと離れてるのが吉と出るか。
1000人弱いると当たりの人数にもよるけど、午前中で終わるってなかなかハードル高いですね。なかなかハードル高いっすよね。少なくとも100番以内には入らないとって感じですかね。そうですね、100番超えるともう12時以降っていうイメージですもんね。ですよね。そうですよね。1000人中100番以内当てるってなかなかですね。10分の1。そろそろやっちゃいます。フォース覚醒させる。覚醒させよう、うん、多分フォース覚醒させるっていうワードじゃないと思う。乗ったけどそんな気もする。クソ番を減らしてそっちに当たりを流す。だから当たりを流すために犠牲になるんだとか言って当てちゃうでしょう。もうすぐ10時ですけどまだ何の動く気配もないですね。ないですね。見えないですね。キス東京さん、人数把握して整理券配るのは手際がいいんだけど、うん、始まるまでにちょっとね、始まるのは遅いんですよね。ちょっとね、オープンまでには終わらせられるっていう自信があるでしょうね。やばかったらすぐ始めますよね、多分。間に合います？あと1時間で1000人さばけます？そう、当たりがめちゃくちゃ少ないならいいけど、今10時過ぎましたけど、はい、もう抽選始まったっぽい。やってるみたいですね。ハズレもあるみたいですね。わーおー。あ、ついにここの列が動きました。動きました。はい、でもじゃあ割と今もう10時10分ぐらいでここ進んじゃってるってことは結構サクサク進んでるからってことは当たりが少ないってことだ。あーかもしれないですね。そうか、その、そうですね。そうですよね。結構サクサク進んでるもんね。進んでる。もうすでに最初の方に並ばれた方で、はい、もう外れた人で、ちょっと数が少なそうっていう。めちゃくちゃ少なそうって。200ぐらいまでしか番号出てないんじゃないかっていう感じで言われたんで。はい。いつもあの、バンドを巻くときに、スタッフの人が何番って言ってますけど、それが200番台ぐらいまでしか聞こえない。そう。いや、めちゃくちゃ少ないよ、だとしたら。ですよね。で、やっぱり、抽選番号分かるときに何番まで当たりですって言ってくれないですね。言ってくれないみたいですね。当たった人にだけ、まあ、巻いてくれるっていう。外れた人はもう用ないよっていう。ですね。ありがとうございます。休みなんですかね。休みなんですかね。まこっちさんがいた、ね。とうとうこの公園前に戻ってきました。めっちゃみんな外れてるなぁ。この公園のその先頭でやってます、うん、ですね。おぉ、じゃあもう少しですね。もう少しですね。あと30人ぐらい。いよいよもうすぐです。スムさんは1、2、3人先にいます。で、僕の前がゆゆさん。あと20人ぐらいですね。ハズレが多いからサクサク進んでます。お、あともう10人ぐらいです。お、もうすぐツムさん。お、ツムさんです。48番。え？ 48 番？やば。ハズレです。お願いします。ハズレです。はい。ツムさん来た。ツムさん、一番何にも知らない人がめちゃくちゃ早い番号当たったやん。11時20分。早っ。すごい。すごくないですか。クソ番引いて僕たちに番号送るよって言ってて、うん、いやどうせ本人が当てるよって言ってたけど、うん、本当になった。一番いい番号。めちゃくちゃ早い。めっちゃ早い。これもう買えるよ。買える。だいたいサイズあるでしょ。ある。欲しいやつ送っていいですか。ゆうさんじゃあ早く送って、はい、はい、送ろう。覚えないと。スタッフの方帰っても並びがなくなりましたね。10時40分、はい、おー確かに開店の11時までに終わった。全部すごい。じゃあやっぱり当たり少ないんだ。サクサク進みましたね。進みましたね。約1000人いたのに。じゃあやっぱり200以上はないのかもしれないですね。200までとか当たりが。なるほど。で、約1000人いて当たり200までってめちゃくちゃ少ないですね。やっぱり全部で何人いたかって番号がなかなかうまく取れなかったですね。960人か80人か。まあ、約1000人。すごいな。そのうちで当たり200年48引くって、スニーカーだったらめちゃくちゃすごいけどね。はい。ということで今もうすぐ11時になりますので、キスの宮下パークがオープンします。2階のキスキッズ。はい。その支援の方がキッズサイズの方も欲しいということで。ということで、はい、そのキッズサイズは2階でリリースされる可能性があるんで、はい、ちょっと確認していきたいですね。はい。マコチーがいる。
わあ、すでにめちゃくちゃ並んでる。キッズサイズが出てるんですね。出てますね。おお。ということで今ビエさんが今一応並びました。はい。はい、並んでいます。じゃあ僕とつむさんは下の方で行ってきますので。終わったらちょっと連絡します。そうですね。はい。はい、キス前すごいみんな周りにいます。ちらほらおばさまたちもいらっしゃいますね。もうすぐじゃあつむさんが呼ばれる第二グループですね。そうです。みんなスターウォーズの着たいんだけど、うん、あのディズニー T シャツみたいなもんでなんか着るとダサいやん。それだけで言ったら単体で出てるものって、でもキスっていうおしゃれブランドと乗っかることによって、ああそうだ、ね、堂々と着れるみたいなことでしょ。ああ、お、じゃあ呼ばれますね。ということで今ツムさんが呼ばれました。僕たちはじゃあ待機してたいと思います。でございます。おー、あったんですか。ありました。おー、よかった、生えたんだ。支援成功1個目。おー、よかった。よかったです。お子さんの分、はい、支援の一応買ったものだけチラッと。何ですか。ヨーダのやつ。あ、ボックスロゴ付きなんだ。はい、同系色のボックスでヨーダ。うわー、でもこれは子供大丈夫ですか。気持ち悪いだけじゃない。大丈夫、可愛いから子供知らないでしょ、だってスターウォーズ。でもね、お揃いできると楽しいから。そうそうそう、パパとね。そう、いやー、でもよかったって。よかった、ありがとうございます。あとはじゃあツムさんまだ入ってこないんで、はい、もうちょっと待ちましょう。はい、子供が寝た後、はい、ずっともうアキト君チャンネルで寝た後ちょっとエロいのかもしれない。お子さんが寝た後見てくれてるっていう。そうです、そうです。お子さんもめちゃくちゃいいやつ、この前のやつ履いてるやん。あきとくんのやつ見て、それでいいな。なあ、そうだよな。本当に、僕の動画で、いや、これかっこいいもんね。いいですよね。あと小学生。いや、そうです、6年生。小 6? 小6でこの履いてる子なんていないでしょう。めっちゃ笑うやん、パパ。パパめっちゃ笑うやん。いや、もうこの声聞きたかった。奥さんもこの前出たやつ、はい、いやこれ可愛いんですよね。チャイニーズ、チャイニーズニューイヤーみたいな。アキト君の中ではなしでしょ。違う、絶対ないよね。高くてやばい、めっちゃ笑うやんご主人。絶対の中ではないやつ。違う違う、高くて買えないんですよこれ。2万2000円するもんだって。そうそう、買えるんなら欲しいですけど。絶対ないな。え、なんで、なんで、なんで。パパのはこれ何、ニット、これ違いますね。ロー。あ、ローだ。ブルブル。わあ、このワールドオブフライトのやつに変えてる。そうなんですよ。この付け方がちょっと癖強いですね。で、これ僕、神さんの趣味ですよ。これ、どう、ありましたっけこういうのって。なんかあの、ダンクでここで罰するのは知ってるし、ちょろって出るのはわかるけど、お下げみたいな。うん、これ、奥さんが考案した。そうなんですよ。じゃあ、かわいい。違いますよ。え？ああ、自分はかっこよくまとめて、旦那のだけ。旦那のだけ。いじられてる。いや、めっちゃ笑うやん、ご主人。まさかお兄ちゃんも見てくれてるんですか。うん、ずっと見てる。わあ、すげえ、嬉しい。こんにちこだよ、こんにちこ。こんにちこ。こんにちこ言ってくれてる。あ、写真撮ってください。あ、もし写真はもちろん撮りたいです。お願いします。そうなんですよ。まあ、こっちが登場した。あんまり喋んない方がいいよ。まあ、こっちとは。声のイメージと顔のイメージが全然違うから。かっこいいですよね。いやいや、そんなことないですよ。イケメンとか。それはそうなんだけど。機材が壊れなければ。ああ、よく見てくれてる。パパめっちゃ笑う。つむさん、もうすぐ40分経つけど、入ってから。まだ戻らないですね。ですね。ちゃんと注文できてんのかな。できてるじゃないですか。話しかけていただきました。めっちゃ可愛い靴履いてるけど。あ、主人も最近大人気のジョーダン4のやつや。これもめちゃくちゃ今もう高くなってるやつ。そう。これも可愛いやつ。この紐可愛いですね。やっぱそうなんだ。紐なんだ。え、今日初おろしですか？いや、3回目。3回目。あ、もうすぐめちゃくちゃ履いてるやん、これ。そう。届いてずっと履いてる。そうお気に入りのやつ、めちゃくちゃ可愛いのを履いてるけどまだチャンネル登録してないっていう。
いや、笑っちゃってる。笑ってる。おい、なんで？なんでな？ステッカーもらえたらします。なんでなん知らないやつにあげないでそうそうご主人はしてくれてるけどチャンネル登録してくれてるスニアカさんはもうサブチャンネルまでしてるけど見てるなえ、つむさんですかつむさんつむさんゆりさんの旦那さん違う、里谷でーありがとうございますすいませんつむさん戻ってきた、はい、お疲れ様でしたもう12時10分約1時間やん分からんアパレルコーナー入ったらフリーじゃんあフリーなんだ店員さんついてくれないんだ順番に聞きますよって感じじゃなくて、うん、捕まえて、うん、とにかく注文しなきゃいけないんだ、うん、全部買ってよかったんですか制限なく、うん、あよかったよ XL 希望は XL 希望で通ってたはずあサイズも、うん、あの実は途中で話しかけていただいて、うんうん、あの番号当てれなかった方の分も支援ももしできたらってゆうさんの次に支援できたらって言ってもしかしたら制限があったら買えないかもって言ってたけど、うん、制限なくじゃあ全員買えたんだ、はい、すげえサイズも XL あったっていうのすごいね、はいはい、大変だったねじゃあお使い初めてのお使い、うん、頭痛いすごいじゃあ全部 T シャツだ全部 T シャツ T シャツ忘れこれがキケちゃんの XLXL これなんて言うんだっけ C3PO R2D2 ダースベイダーの顔になってるよヨーダヨーダあこれがキッズのあそうですお揃いのそうですこれがゆゆさん個人のやつ第一希望だったやつ XL 変えたんですよすごいな1000人の中で48番当ててるからね神いやよかった全部変えてこれがゆゆさんのではこっち3枚が支援の分ですね、はい、こちらが途中で支援できた分あそうだこれおいくらなんですか、まあ、約1万2000円T シャツが1、2、キッズは、これは分からん。こっちで税込みで足して。キッズでも1万。でもじゃあやっぱり一般でフーディーとかは余りそうですね。ですね。あとまあサイズによっては T シャツもあるんじゃないかっていう。いや今12時半でゆうさんが1時ぐらいまでしかいられないっていうことで、時間も完璧ですね。はい、完璧ですね。つむてやん。完璧。やったで。まさかね、あの人数の中で48番で午前中第2グループ当てるとは、今度自分が欲しいもの買えないんちゃうスパイダーマンジョーダン1買えないんちゃうではナイキ入っていきたいと思います。あったら手ぬぐいもらえます。あ、何これ？え？何これ？え？これのやつ違う。ジョーダン1のラッキーグリーンやん。スマクロ。気がつくやべえ。何これ。やばいね、平塚湘南。ちょっと面白いんだけど。